平ありきのマナさんです。大きな拍手をお願いいたします。目に映る強く優しいヒロインはどんな傷も恐れずに前へ進み私を待ってる。この勇気で闇を照らしてあの優しさで明日の夢へそこマナちゃん、小学1年生のちびっこマナちゃんは先生よりずっと小さくてエミさんの後ろに隠れていたね。あの日々からあっという間に約10年、こんなに大きくなりました。私にとって娘のようで妹のような、出会った頃も今も変わらず可愛いマナちゃん。平野力で一から降りたしを学び続け、ますます輝きを増すダンサーさん。この道のりは楽しいことばかりではなく、たくさんの涙も流してきました。どんな時も決して諦めず、女子高生になった今も共に楽しんでくれていることを嬉しく思います。未来への希望と決意、祖先への感謝と敬意、今日の日に素晴らしい演目でタシチへの思いと共にマナちゃんを支えてくださっている皆様へ感謝の思いで踊りで伝えましょう。まだまだこれからではありますが、マナちゃんは私の誇り、立派な平野力の代表生徒さんです。マナちゃんらしい素敵なパフォーマンスを楽しんでください。いつもずっとありがとう。第2部を語っていただきますのは
マナさんです。大きな拍手をお願いします。Pararating maraamu ini ay timoana Horai hora oe itoro uru Nana oi hora ito narima Arata imay to umaw ay Natitiriti autir hitatae Erere hara nate atua Natitiriti autir hitatae Nate atua tu punae tu punae tuヘイエリキのマナです。本日は来てくださりありがとうございます。舞台に立ってたくさんの方々ですごい声援があり、とても勇気をもらい踊れました。私が所属するヘイエリキは上野を中心に活動しているタッシャンダンスチームです。たくさんの素敵なメンバーと一緒にタッシャンダンスを楽しんで頑張っています。イベントや大会にも出る機会がたくさんあります。レッスンの時とか年齢関係なく優しく声をかけてくれたり、楽しくお話ししてくれるメンバーがとても私は家族だと思います。いつも私を支えてくださる渚先生、お母さん、ヘイエリキの皆さんありがとうございます。
これからもたくさん挑戦し頑張っていきます。よろしくお願いします。ありがとうございました。